戦闘続きで疲れてきたな。ファントム入りのケージもまだ残っているし。おやおや、だいぶお疲れのようだ。ええ、誰かさんの人遣いが荒いせいで。元気が残ってるのは口だけだし、ケージを開ける役目は変わってやるよ。優しい先輩に感謝するんだな。施錠機は見当たらねえな。しょうがねえ。次を当たるか。さすがだな。ケージを開けるときも戦闘中も全く魔力に無駄がない。厄介な人ではあるが、一緒に行動したことでいろいろと勉強させてもらった。魔法師としての才能はもちろん、豊富な知識と冷静な判断力。一口に領長とは言っても、あいつとは全く別のタイプだな。